お、これチャンスですね。森本に渡るフロンターレ、左足シュートだ。ゴールネット揺らしてきました。3点目。あ、この森本の逃げる動きですよね。フォワードでもなかなかこう難しい動き出しだと思うんですけど、こうディフェンスラインのオフサイドにならないようにですね、はい、逃げる動きしてるんですよね。これですよね、ボールから離れるこの動き、はい、動き出しこの選手の特徴ですよね。で、思い切りのいいこのシュートが結局ゴールを生んで、はい、こうなってくるとフロンターレの鬼木監督の采配、積極采配が実ってるという形になるんですよね。